ホホバオイルを使って頭皮のトラブル全部解決します。チキチキこんにちは、表参道ヘアピストあやまるです。頭が臭い、フケが出てきた、最近なんだか白髪や薄毛が気になる。頭皮のお悩みって様々ですよね。でも大丈夫です。頭皮の汚れをきれいに落とすことで頭皮のトラブルを解決することができます。今回は頭皮の匂いやフケ、白髪や薄毛の原因を紹介して、それを改善するやり方についても説明していきたいと思います。頭皮トラブルに悩む方、ぜひ参考にしてください。まず頭皮の匂いやフケ、白髪や薄毛も、すべての原因は頭皮の皮脂にあります。私たち人間の頭皮っていうのは皮脂を作り出す膜で覆われていて、ここから皮脂が分泌されます。皮脂は頭皮の乾燥を防いでくれたり、紫外線から頭皮を守ってくれる働きをしてくれています。この皮脂膜が正常に機能しなかったり、皮脂が酸化してそれがそのまま頭皮に残ることによって、さまざまな頭皮トラブルを引き起こしてしまいます。頭皮を健康な状態に保つには、頭皮の適度な皮脂量を保つことが重要です。皮脂の量が少なすぎても多すぎても頭皮のトラブルにつながってしまいます。頭皮の皮脂量のバランスを崩してしまう大きな原因として、間違ったシャンプー方法があります。ゴシゴシと爪を立てて強く洗ったり、40度以上の熱すぎるお湯で髪を洗うのは NG です。これは頭皮に必要な皮脂を余分に洗い流してしまいやすく、頭皮の乾燥につながります。逆に皮脂を洗い流せず、古い皮脂が頭皮に残り、それが酸化してしまって頭皮環境が悪化するケースもあります。これはシャンプーの前にブラッシングをして汚れやホコリを落としたり、38度ぐらいのお湯で十分に予洗いをして皮脂を洗い流すことが重要です。また食生活の改善やストレスをためすぎないようにすることも、頭皮の皮脂のバランスを整えて頭皮環境を健康に保つために必要なことです。規則正しく健康的な生活を送ることで、皮脂膜が正常に皮脂を分泌できるようになるので、頭皮のためにも食生活の見直しだったり、ストレス発散を積極的に行うようにしましょう。はい、ここまで皆さん大丈夫ですか？それではここからは頭皮を健康に保つためのおすすめアイテムとその使い方について説明していきます。まずはアイテム、じゃーん、それがこの無印のホホバオイルです。もう私もかれこれずっと使っているんですけど、ホホバオイルって人間の頭皮から分泌される皮脂にすごく似てるんです。ホホバオイルの働きとしては、頭皮の油を溶かしてくれて乳化してくれる作用があります。なので毛穴に詰まってしまった、なかなか落とすことのできない皮脂もしっかり落とせる優れものなんです。頭皮に皮脂が溜まっていたり、毛穴に詰まったまま放置をしてしまうと、皮脂が嫌な匂いの元となる過酸化脂質という物質に変化してしまいます。またスタイリング剤やヘアスプレーも毛穴に詰まりやすいので、これも酸化して嫌な匂いの原因につながりやすいです。なのでこのホホバオイルをシャンプーの前に使うことによって、頭皮の皮脂やスタイリング剤を落としやすくすることができるんです。メイクでいうとクレンジングオイルみたいなものですね。ではここからこのホホバオイルを使って頭皮の汚れを落としていく方法を紹介していきます。で、これはお風呂の時に使うっていうのをイメージしてもらいたいので、一度髪の毛濡らしていきますね。シャンプーの前ですよ。髪の毛を濡らすだけの状態でスタートしていきます。はい、今髪の毛を濡らしてきました。皆さんはここからはお風呂場だと思って見ていただけるといいかなと思います。まずは髪の毛濡らす時はね、ちょっと絡まっていると思うので、軽くコーミングをして髪の絡まりを解いてください。この後ホホバオイルを髪の毛をかき分けながらつけていくので、絡まっているとやりづらいです。なので必ずコーミングして絡まりを解いておいてくださいね。はい、では早速つけていきます。もうホホバオイル出してつけるってよりかは、もうこのポンプタイプのものがおすすめで、このポンプタイプのものだと直接頭皮につけることができます。だいたい指2本分の間隔で髪の毛分け取ってもらって、この分け目のところにスーッとオイルをなじませて、手で軽くなじませます。ポタンと垂らした状態で放置すると顔の方にダラーンと垂れてきてしまうので注意してくださいね。で、オイルって結構垂れてるのって気づかなくって、知らない間に目に入っちゃったりするので、それも危ないので、少し上を向きながらやってあげるとやりやすいかなと思います。もうでも結構ざっくりでいいですからね。あんまり神経質にならずに、だいたい指2本分の間隔で髪の毛を分け取っていって、頭皮になじませていく。髪の毛につけるんではなくて、この頭皮にちゃんとしっかりなじませるようにしてくださいね。もうこの綺麗な油で頭皮の
昔の油を落としていくようなイメージですね。油は油で落とすって言うじゃないですか。そんな感じです。後ろの方もめくっていきながらつけていってくださいね。でこういうポンプタイプのものじゃないっていう方は小皿とかに移してもらって、もう手にたっぷりつけて頭につけてもらえるといいかなと思います。まずはコットンもひたひたにして、そのコットンでつけていくっていうのもいいかなと思います。もうざっくり全体につけていきますよ。目に入らないように気をつけてくださいね。で私のおすすめはやっぱりこのボトルタイプ、たっぷり入ってるし直接こうつけれるのでピンポイントでね狙ってつけやすいのでおすすめです。で全体になじませたら両手でもう一回全体に均等になじませていきます。でこの時にマッサージもしてあげるとね一石二鳥ですね。こんな感じでマッサージももう全体を前から後ろに向かって、横も前から後ろに向かって、後ろは下から上に向かってこう上がっていくような感じですね。この頭頂部に向かって全部が集まるような感じでマッサージしてあげるといいかなと思います。こう眉毛が上に上がるぐらい結構しっかり引き上げてあげるとお顔のリフトアップもできるのでおすすめです。まあ大体この頭皮ケアは、まあ、匂いがすごく気になるっていう方は週に1回やってもいいかなと思います。私は大体 2,3 週間に1回もう本当に定期的にやってます。もう無印のホホバオイルももう何本買ったかわからないぐらいいっぱい買ってます。はい、こんな感じで全体マッサージもできたらこれで終了です。でこれだけで改善されたらめちゃめちゃ嬉しくないですか。あとはこれでいつも通りシャンプーしてトリートメントしてドライヤーで乾かして終わりっていう感じです。もう本当に1回やるだけでも頭皮が保湿されて整ったなっていう感じわかると思います。このホホバオイルは古い皮脂を落としてくれて頭皮を健康な状態に保ってくれるので頭皮の匂いだったりフケ、白髪や薄毛の改善に効果的なんです。っていうことは頭皮のトラブル全部解決できちゃうんです。すごくないですか。ぜひ皆さんも参考にしてください。また私の公式 LINE のお友達追加もお願いします。追加特典として期間限定で5つの限定動画と私が出版した書籍の一部を無料プレゼントしています。お友達追加方法は概要欄のリンクからか、もしくは固定コメントのリンクから追加することができます。この機会にぜひ LINE のお友達追加をお願いします。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。